こんにちは、あまねデザインです。今回は 3D プリンターの中でも金属を印刷できる金属 3D プリンター、家庭用にはどんなものがあるのかというのを調べてみましたので、シェアしてみたいと思います。まず大事なこと、結論を言いますと、これから2機種紹介するんですけれども、どちらも販売を終了しているようで、正式な形での購入は難しいかなというふうに思われました。どうしてもやってみたいという人は、例えばフリマサイトとかオークションサイトとかいろいろ調べてみたら、もしかしたら入手できるかもしれないんですけれども、普通にはもう売ってないということを先に断っておきたいと思います。はい、ということで、まず1機種目なんですけれども、フラッシュフォージのアドベンチャー 3X になります。こちらの機種は本体サイズが 38.8×34×40.5cm といったボックス型の筐体となっておりまして、印刷サイズは 15cm×15cm×15cm といった 15cm 角のサイズとなっています。プリント方式はシングルヘッドプリンティングという方式を採用しています。ホットエンドは240度まで、太陽フィラメントは ABS PLA 金属フィラメントなどということで、通常の 3D プリンターの印刷、 FDM 式の 3D 印刷もできるというふうになっています。価格が販売当時税別8万9000円だったそうです。こちらは日本限定の商品のようです。金属フィラメントという 3D プリンター用専用の金属を印刷する用のフィラメントを使用することで、金属を印刷することができるようです。そしてその製作プロセスとしては、まずその金属のフィラメントでモデルを印刷したら、それを焼結といって焼いて固める工程を取ります。そうすることで印刷したサイズよりも約1割程度サイズが小さくなるそうです。そのことによって初めて完成するといった流れを取るというふうになっています。続いて2つ目の機種なんですけれども、ミニメタルメーカーという機種です。まずお値段が7万5000円となっております。印刷サイズは 8cm×8cm×8cm となっております。こちらは当時クラウドファンディング系サイトインディーゴーゴーで発売されておりましていたんですが、現在は販売をしていないようです。こちらも一度 3D 印刷をした後に焼結といって焼いて固める工程を取ることで、少し小さくなるんですけれども、それで固めて金属になるといったプロセスを取るという意味では、先ほどのフラッシュフォージアドベンチャー 3X と同じ方式を取っています。印刷サイズは先ほどのアドベンチャー 3X と比較すると約半分といった感じですね。はい、というわけで今回は家庭用の金属 3D プリンターということで2機種紹介させていただきましたが、現在は販売終了しているということで、正式に購入することは難しいといった状況です。この金属系の 3D プリンターを紹介するインターネットの記事なんかを拝読いたしますと、まずその 3D プリンター用のその金属のフィラメントっていうのだけでも3万円以上価格がして、でそれで 3D プリンターで印刷をしました。でその印刷をしたものをその業者にその焼結といって焼いて金属化完成させる工程が1回やっぱり8万円以上かかるんだそうですといった感じで、かなり高いコストがかかってしまうということで、まだ家庭用には若干遠いハードルがいろいろとあるのかなと印象を受けましたので、もしどうしても金属で 3D プリントをしたいという場合には、そういった外部に業者さんに 3D プリント金属 3D プリントの印刷を頼んでやってもらうという形がベストなんじゃないかなというふうに思いました。今回の動画は以上になります。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。